声優さんの命は声、その声の力を借りて皆さんの心を揺さぶってもらうコーナーです。たくさんの投稿ありがとうございました。早速参りましょう。山田県のザンポイさん、24歳の男性ですね。先日ラブライブサンシャインの舞台になっている静岡県の沼津市まで、山形から夜行バスと電車を乗り継いで10時間かけて観光に行ってきました。聖地巡りみたいなことだ。これはすごいね。やっぱりそこ行きたいって人多いだろうね。沼津を訪問したアクアの皆さんも同じ景色を見て同じ気持ちになれたのではないかと思うので、沼津いいところだったね、また行きたいねと、3人一緒に行ってほしいですと、お願いしますと。はい、行ったんだ沼津まで。来ました、9人でも何度か、はい、はい、行かせていただいて、はい、この人山形からですよ。すごいですね。沼津まで行って、沼津の路上から今日もね路上で聞いてねえよ。4日ほど路上にいるみたいですよ。いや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 、この時期のさあ、沼津いいとこだったね、また行きたいねをお願いいたします。沼津いいところだったね、また行きたいねありがとうございます。いいね、3人言われたらたまんないね。3人一緒に言うとなんだろう、卒業式かもね。また行きたかった沼津そういうね。いいですね、これはいいですね、言われて嬉しい。さあ、続いて、ゆうたんたん、ぎゅうたんたんさん、北海道。僕は今年の夏休みに全国の専門学校を対象としたサッカーの全国大会に出ますと。おお、すごい。そのために毎日練習をしているのですが、なかなか調子が上がりません。うん、なので、3人にはチアガール風に、ゆうたんなら大丈夫、ファイトと言っていただきたいです。よろしくお願いします。チアガール風にというね。ちょっとやっぱ元気のある感じなんですかね。元気いっぱいに。よろしいですか、じゃあ。大丈夫ですか、はい、それでいきましょう。はい、どうぞ。ゆうたんなら大丈夫、ファイト。3人やっぱ迫力ありますね。これでもう満足して多分大会には出ないんで。どこで燃え尽きちゃってんだよ。おい、大会で燃え尽きろ。天に召されましたね、今ね。ありがとうございます。さあ、そして、はい、埼玉県ビシャモンさん、21歳の男性ですね。いろいろ言われたいと。欲張るな。稲見さんには冷たく、あなたってそういう人だったのね。さよならと言われた。あとに小林さんにイケボで、はい、イケてるボイスで、あなたは私のリトルデーモンだから仕方ないのよ、くよくよしないで、さあこちら側へと誘われる瞬間に、おやめなさい、この人は私が連れて行きますと小宮さんにさらわれたい。小宮さんにさらわれるんだね。私がいいとこ持ってっていただいて。理由はこんなドロドロした経験一生に一度もありえないと思うからです。私の人生に少しでも彩りをつけたいなと思って投稿させていただきます。何歳だ君。21歳です。彩りとは無縁なんですね。若いの全員にこう取られ合うというか、なんでしょうね、全員とこうなんかこうね、はい、そういうもつれ関係になる。モテ男だね。なるほど、ね、はい、モテてみたいということですけれども、はい、いいですか、よろしいですか。すいませんね、ちょっと贅沢なお願いで。あなたってそういう人だったのね、さよなら。あなたは私のリトルデーモンだから仕方ないのよ、くよくよしないで、さあこちら側へ。おやめなさい、この人は私が連れて行きます。ちょっと待ちなさい。いらねえんだ。今の3人で完結。変なやつ出てきたぞ。年老いた老婆が。ちょっとお待ちなさい。うわ、今一瞬で世界観壊れた。よかれと思って入ったらごめんなさい。最高だったよね、でも。すいません。ちょっと、多い方がモテてる感出んのかな。いらないです。老婆いらないです。いらなかったですね。ちょっとアニメの中入った今、はい、一瞬感覚になりましたよ。老婆が持ってるステッキで、はい、影をね、刺されると動けなくて。怖すぎる。設定も何か。そういう老婆をやってみたんですよ。これね、3人ならではのこの送り方だね。うん、ねえ。いいよ。さあ、皆さん満足していただけたと思います。したでしょ、これは。
さあ、ありがとうございます。以上、今日はアクアの皆さんの力を借りようでした。さあ、住田さん、続いては。はい、ここでですね、アクアの曲をもう一曲お聴きいただきます。テレビアニメ、ラブライブサンシャインのエンディングテーマ、夢語るより夢歌おうですね。夢歌おう。はい、こちら、またこちらアニメのエンディングの、また非常に爽やかな、またいい曲なんですけども、こちらもお一人ずつ、この曲の好きなところとかを語っていただければと。私じゃないほうがいい。あんちゃんさっき言うとね、アイキャンがこちぎれちゃう。そうじゃあ、アイキャンから。やだやだ、それもやだ。アイキャンから。すごい、テレビアニメのエンディングにふさわしい、なんて言うんでしょうね。これもなんか、終わりじゃないけど、ちょっとなんか、今週も、あ、これで終わっちゃったなー、みたいな、感じがするような、入りといい。余韻に浸れるわけですね。そうなんですよ。次回楽しみになっちゃう。そうなんですよ。でまさにエンディングにふさわしい、うん。そうなんでございます。おさあ、そして、はい、アリシャ。はい、そうですね。このエンディングのアニメーションが結構夕焼けな感じで、で切ない本当に音楽とマッチしてる感じなんですけど、そのね、なんかその、なんだろう、青春っていうのが、オープニングはすごい輝きたいっていう感じなんですけど、こっちは、なんですかね、なんかちょっとしっとりとしたね、楽曲です。そうなんですね。切なさもね、ありますから、青春は。さあ、あんちゃんいろいろ言われちゃいましたけどね。あ、難しいですけど、こう、なんですかね、こう、二人がいろいろたくさん言ってくれたんですけど、なんか本当にその通りで、夢語るより夢歌おうっていう、まずタイトルがすごくなんか、しっとりというか、してるんですけど、メロディー自体は結構割とこう、しっとり、しんみりっていうよりは、なんか、少しドキドキするような、明るさも残したような曲になっているので、そこもやっぱり輝きと、しっとりとがちょっとマッチしたエンディングにふさわしい曲になっていると思います。あんちゃん、前の二人が言ってもね、全然言葉出てない。やっぱりリーダーなんですよ。あんちゃんがダメみたいになってるから。さっき文句言った。打席の問題じゃなかった。あいちゃんの立場。一気に弱くなるぞ。あいちゃん。いやー。ね、すいませんね。誰とは言いませんけど。前に言ってたもん。あいちゃんしか言われる。ありがとうございます。ではですね、皆さんからじゃあ曲紹介の方お願いします。はい。